こんにちは。今回はガンダムブレイカーモバイル、マスターガンダムの性能を予想していきたいと思います。マスターアジアこと、東方腐敗の登場機。西洋の悪魔のような、デザインと黒いボディが最高にクール、武装はほとんどなく、今までのガンダムにない、登場者の肉体的な、力をフルに活かすようなスタイル。これぞ、MF 人気の高さを考えると、相当な性能を持つ。ガンプラになるので鳩胸熱です。予想性能属性はテクニック、スキルは3から5ほどあるのではないかと予想。タグにモビルファイター、効果力あたりが来るのでは。腕には接近のみではなく中距離攻撃の技もあるはず。たくさんの技があるので X スキルも注目大。予想 X スキル、ダークネスフィンガー、威力はゴッドフィンガーに匹敵。気をまつわった手刀で突起刺す性質や、手刀で相手を突いた後に手のひら底だに変化したり、さらに相手を握りつぶす攻撃に変化したりもする。ダークネスショットとは違う、ダークネスフィンガーショットという気を相手に放つ技も存在する。上級覇王伝 A 弾、使用者の頭部以外の全身を気弾で渦巻き状に包み、頭から敵陣を突起抜け、多数を攻撃する。東方腐敗が使用した場合、最後に、爆発、の掛け声と合わせ、一気に粉砕する。岩天召喚、流派東方腐敗が最終奥義。天然自然の力を借り、それを拳の形の気功弾として打ち出す。生身での使用時は手のひらの真ん中に、驚き、の字がある、巨大な張り手のような形となる。それにしてもバンナムさん、なかなか良いチョイスしてくる。爆死怖いぜ。最後にパーツ予想、当たりは腕。ご視聴ありがとうございました。